します。なんだ。このまま行きましょう。よいしょ。しょうがない。結構ね。変な突風で煽られそうになったので、風上に向けて、ワンポンしようと思ったんですが、行きましょう。
で戻るのに、厄介な時があります。よいしょっと。